この商品は日本で初、コードフリーというので今日からデビューさせました。今までのブラインドですと紐があります。コードがありますね。でこの商品はコードがないよと。ですからそのコードに引っかかったりつまずいたりして、怪我を起こしたり、あるいはアメリカであったら死亡事故があったり赤ちゃんが死んだりとかお子さんが亡くなったり、これが事故が起こってるらしいんですよ。やがて日本もやっぱりそういうことではいかないと、誰かが気がつけて誰かがやらなくちゃということで、ことになると思います。で私どもはそれを先駆けてですね、コードフリーというものを開発しました。これは日本で最初なんですが、そして、つるとですねこの紐があるんですが、この紐がないことによってすっきりとしている、非常にきれいに、見た目もきれいだということですね。でこれのすごいのは手で上げられる、離せばそこで止まる、下ろせばここで離せばここで止まる、本来は両手でやるべきなんですが片手で操作ができますよ、非常に簡単である。でこれ羽が今閉まっています。でその場合ちょっと開ける場合はですね、ちょっとこうやれば羽は開け閉め開閉ができますね。この辺が大きな特徴になっています。で従来のブラインドと違うのはやはりすっきりしている、操作が簡単である、好きなところに止めればそこでできる、しかも開閉が自由にできるというところですね。その辺が今日初めてデビューさせましたブラインドです。コードフリーという名前でデビューさせていますので、ぜひよろしくお願いします。